リポーター名ポンポン山さんからです。冬は青空が綺麗やね。大阪が都会すぎて眩しすぎてついていけない。綺麗やね。関西弁ですね。私も関西住んでるのでもう4年目で結構関西弁喋れるようになったんですよ。今は博多弁と関西弁と標準語のトリリンガルでやらせてもらってますお披露目ですかうわちょっと変なこと言っちゃった、どうしよう そうですね、博多弁はやっぱりおっとっととっとってって言っとったのになんでとっとってくれんかったとって言っとうととかなんて言ってるか分かりますかこれ結構博多弁で有名なそのとう、何しようととかのとうを使ってる例文で、博多弁喋ると喋ってって言われたら基本これを言うようにしてますはい、関西弁はですね、でも結構イントネーションが全然違うので、私も無意識に関西弁を使ってしまうことがあって、初めてウェザーニュースに来た時に雨降ってますねみたいな感じで言ったら、え、関西弁って言われて、自分が気づかないうちに関西弁のイントネーションに染まってたことに気づきました。